猫の雑学クイズ第1問。マンチカンは遺伝的に短足の個体しか生まれない？第2問。猫の爪は1ヶ月に1回自分で抜けて生え変わる。第3問。オス猫はメスよりも長生きする傾向がある。あなたは何問できた？コメント欄で教えてね。チャンネル登録もよろしくお願いします。